ゆっくりしていってね。ゆっくり霊夢だ。ドナドナしていってね。ドナドナマリサだ。あんたそんな名前だった？名前、ドナドナマリサだったっけ？違うでしょ。そんなことよりも学校に行きたいんだ。唐突にどうしたの？学生姿の駅ドナに会いに行くんだ。いや、実際の学校にはいないでしょ。じゃ学生駅ドナに会いに行ってくる。あとはよろしく。消えた。今日は駅ドナを紹介するよ。今日のテーマはこちら。あ。駅ドナに会えた？会えるも何も魔女ってどこにいるんだ。さあ駅ドナの魅力を伝えられるようにするよ。まずは茶会駅ドナのシーンから行くね。随分と勇敢だね。魔女が差し出したものを一息か。ふん、お前が俺を殺そうなんて思ったら次の瞬間消し済みだろうが。うまくもまずくもねえが、何のお茶だこれ。ここで生成したものだからね。言ってしまえば僕の体液だ。なんでも飲ませてんだってめえ。駅ドナ笑顔かわいい。魔女の茶会いいな。そうだね。駅ドナの体液が飲めるなんて最高だな。体液を飲みたいの？そうだ。ドナ茶一杯5000円払おう。どうやったら茶会に招かれるんだ。マリサが駅ドナに招かれることはないでしょ。ドナ茶飲みたいんだ。ドナ茶探しに行ってくる。もう二度と戻ってくることはあるまい。次の駅ドナシーンを紹介するよ。え、ドナ茶は見つかった？なかったけど、タピオカ黒糖ティー飲んだら満足した。嘘でしょ？僕は強欲の魔女だよ。世界中のあらゆる権力者が僕の知識にすがろうと好みを求めてきたんだ。そのまず落ち着こう。落ち着いて話しよう。誰も知らない世界の真実の知識が興味ない。お前との茶飲み話はまた別の機会に作ってやるから。死者に、それも魔女に、そんな簡単なことのように約束を取り付けるのか。あたふたしてるの可愛いね。落ち着いて話そうと言ってる駅ドナ自身が落ち着いてないね。魔女なのに人間らしさも少しあって可愛さを引き立ててるな。何よりもいいところが、一人称が僕ってとこかな。僕ってのはいいとこなの？そうだ。世界は僕っ子を中心に回っていると。僕はそう思うよ。マリサは僕って似合わないね。はぁ、そうですか。次は優しそうに見える駅ドナシーンを紹介するよ。だから、できるなら君の口から教えてほしい。君がこれまで何を思い、どう感じて、どれほど抱えてきたか。それを知りたい。だって僕は、この世のすべてを知りたいと欲する強欲の魔女、エキドナだからね。エキドナ様神々しいね。慰めてるようだけど死に戻りの権能に興味があるからっぽいね。知的好奇心の塊だからな。でもエキドナが腹黒くてもいいんだ。美しいから。この美しさで涙を拭われた日にはスバルのように放心状態になるだろう。スバルは美しさに見とれていたの？もちろんそうだ。絶対違うでしょ。次は駅ドナ契約のシーンを紹介するよ。お前はどうしてそんなに俺をどうにかしようとしてくれるんだ。それは女の子の口から言わせるのは少し意地悪が過ぎるんじゃないかな。契約を僕と交わしてはくれないだろうか、夏木スバル。いいシーンだね。契約を交わしてくれないかの前に駅ドナが恥ずかしがるところたまらんな。女の子の口から言わせるのもって乙女っぽさを出してたね。スバルは契約を交わした方がいいのかな？ダメだ。即答だね。やっぱり魔女との契約はデメリ違う。私が駅ドナ様と契約するからだ。契約内容は奴隷でお願いします。奴隷として首輪をつけてください。さ、最後はスペシャルムービーを紹介するよ。僕はとても悪い魔法使いなんだぜ。望むなら君の慰みに僕の体を使ってくれて構わない。少し恥ずかしいな。望むなら君の慰みに僕の体を使ってくれて構わない。続きは？ねえ、続きは？望むなら君の慰みに僕の体を使ってくれて構わない。喜んで捧げるよ。さ、君の感謝の言葉を聞こうじゃないか。ねえ、感謝は？なんなのこれは？駅ドナ様の可愛さ詰め込んだ。喜んで捧げるよ。今日も見てくれてありがとう。よかったらチャンネル登録高評価お願いします。またね。
エキドナの髪飾り買いに東急ハンズ行ってくる。